さんこんにちは、はるかねです。今日はこちらバービーサイズとオビツ製作所から発売されているオビツ 27W というね、こういう大きなおっぱいのお人形のトップスを作っていこうと思います。そしてこちらはね、オビツ 27W の L サイズのバスト、こちらが M サイズのバストになってます。そして針と糸をね一切使わずに作っていくので、こちらダイソーのねボンドを今回は使っていきたいと思います。そして生地はこういうねちょっと花柄というかごちゃごちゃっとした生地がおすすめで、あとね明るい系の無地の色もおすすめです。こちらコットン 100% です。そしてこちらはね避けた方がいい生地で、こういうグラデーションの生地とかストライプ、チェック、格子柄などね、こういう規則的な柄とかグラデーションのある生地は今回たくさんね切れ込みをしっかりがっつり入れていくんで、こういう風にねちょっとずれるとねその柄の模様のね違いが分かってしまうような生地は避けた方が綺麗に仕上がると思います。でこちらね、働く細胞のマクロファージさんのカスタムを作ってほしいと子どもたちにお願いされて、急遽ね昨日お迎えした L サイズのバストの子です。でこちらは多分 M サイズだと思います。で並べるとね結構な差がありますね。でいきなりねこうマクロファージさんのお衣装は難易度が高すぎるので、今回は肩と袖のないねこのおっぱいの部分だけのトップスを練習がてらに作っていきたいと思います。いずれね機会があればマクロファージさんのお衣装も作っていけたらなと思います。では3体のうちでね一番難易度が高そうな L サイズバストで作っていきます。まずね裏返してここにボンドを塗って端処理していきます。そしたら次に生地をね人形にしっかり巻いて、前中心とバストトップと脇の位置をね片方だけ、こちらは必要ないのでこちらだけ印をつけます。そしたらこのね前中心の部分を半分に折って、こちらのね上の方を揃えて切れ込みを入れていきます。まずねこのバストトップからこう外側に湾曲するような形でね少し緩いカーブを描きながら下まで切ります。そしてこの脇の下の部分もここからねこうスパッと切って、さらにバストトップに向けてこういう風に2センチほどね切っていきます。ここはつながった状態をキープします。そしてねここ1センチずつぐらい切れ目を入れていきます。こちらも少し切れ目を入れておきます。そしてねこれにボンドを塗って人形の体にねしっかりフィットさせて貼り付けていくんですけれども、ちょっとね生地がずれたりしやすいので、ここでマジックテープがあるとねちょっと便利かもしれません。でこのままね人形につけるとね人形に貼り付いてしまったりするので、何回かねこう肌に当てて粘着力を落として貼り付けていきます。ではまずね真ん中のこのボディの部分の内側にボンドを少しずつ塗って貼り付けていきます。ここを持って押さえたまま人形にねボンドがつかないように前中心を合わせていきます。
してこうね、こちらとこちらの生地を少しおへそ寄りにした状態で、このねおっぱいの下アンダーバストにしっかりねこう食い込ませた状態で貼り付けていきます。そしたら後ろねマジックテープで少しこう押さえておいて、でここにねもう一枚後ろをしっかり着せてしまいます。でこの状態でね残りよいしょ、この隙間をこう押さえながらねボンドでこう留めていきます。でこうシワができるところはねもう少し切れ込みを深くしてもいいと思います。そしたらねこういう余分な部分が出てくるので、これをね切ってしまいます。そしてね少し小さな隙間をボンドできれいに埋めていきます。である程度ね乾いたら次はね後ろに合わせていきます。ぐっと引っ張った時にねこの辺がこうフィットしないで突っ張るので、ここをね切れ込み入れていきます。こういう感じで、そうするとねここにこう隙間が空くので、この隙間にねこの辺トップスなんでねこの辺いらないので、こういうのを裏からねこう貼り付けていきます。そしたら必要のねない部分を切っていきます。こっちはね割とそんなに突っ張ってないので、ここで切ってしまいます。お好みでねトップスの長さを決めていきます。で長くてもいいし短くてもね水着みたいになるんで、お好きな長さに印をつけます。そしたら外して前中心で折ってね、今の印の位置からこうカーブに切っていきます。そして端処理していきます。
そしてね、こういう穴っていうかね、隙間がもし開いていた場合はここにね、こういう先ほどの歯切れをちっちゃく切ってね、こう貼り付けていきます。裏からね。で、乾いたらね、もう一度着せてみて、後ろのね幅のサイズ確認をします。で、大丈夫そうなので、このままね端処理をしてマジックテープをつけていきます。ほぼ完成なんですけど、リカちゃんとかバービーとかね、 M サイズバストとかだとこんなにね隙間が開いてこないと思うんですけど、 L サイズバストとかファイセンのね大きなバストの子はこうゴワゴワ開いてくるので、ここにもね少し切れ込みを入れて隙間を埋めていきたいと思います。はい、これで完成です。こちらはね柄違いでリバティというブランドの生地で作ったものです。で、こういうねごちゃごちゃっとした柄の生地はほとんどねこの切れ目が目立たないのでおすすめです。はい、2つを並べてみました。柄がね大きいほどこう切れ目が目立ってしまいますね。で、柄が小さいほど切れ目がこう目立ちにくくて綺麗に仕上がると思います。で、ちなみにねこちらのマジックテープダイソーのもので、こちらのマジックテープはセリアの極薄のマジックテープです。はい、これで完全に完成です。で、こちらねダイソーの刺繍糸なんですけど、こういうストラップをつけてみたり、あとプレゼントにねついてきたこう細いリボンを取っておいてこうつけてみたりね、あとビーズをつけたり、こちらにねレースをつけたりしても可愛いかなと思います。で、バービーサイズぐらいならね、多分小学生高学年ぐらいの子供さんならバービーリカちゃんサイズは作れると思います。だね、この L サイズのバストとかファイセンとかになってくると、なかなかねこうお洋服売ってないし、売ってても高いし、自分で作るのも難しいしっていう形でね、なかなかお洋服楽しめないかなとも思うんですけど、このねたくさん切れ込みを入れてフィットさせながら貼り付けるという方法だと、いろいろねこうたくさん作って楽しんでいただけるかなと思いますので、よかったらね是非挑戦してみてください。最後までご視聴いただきありがとうございます。できたらグッドボタンとチャンネル登録とお友達へのシェア、ぜひぜひよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。